出た出た出た。来るかなどうかちょっと。いやそうですよ。だんだん皆さん愛想笑いになってるんで最初の笑顔でお願いします。はい、また行きます。はい、ちょっと待ってね。はいよ、ちょっと待って。はい、すいませんでした。はい、また行きます。はい、2カット目。はい、カメラこちらで。はい、どうぞありがとう。はい、どうぞいいですか、もう1カット。はい、参ります。はい、いいですね。次のご注文されたお客様は、従業員さん。